どうも、なんとか重工です。よろしくお願いします。ですね、前棚を溶接で作ったじゃないですか、100ボルト溶接機。あ、僕のそうです、家に置いてあるやつね。でちょっと僕も棚作りたいなと思いました自分で、なんでちょっと僕溶接のこと全く分かんないんで、ちょっとケロさんに教えてもらおうかなと思って。あ、はい、わかりました。今回は溶接教え動画です。スズキットの、半自動溶接機です。で、溶接機だけでも溶接はできるんですけど、こっちの小圧機、家庭のちょっと弱い電源をこれで小圧っていうか、パワーアップさせて半自動溶接機の方にパワーアップした電気を送るためのアイテムですね。家の電源だと弱くてあんまり溶接できないことがあるんで、こういうのあった方がいいと思います。電源、電圧の強さを調整するスイッチがあります。薄いと溶け落ちやすいんで、マックスでやるとやりづらいかもしれないですね。分厚い時に一番弱い電圧でやると溶けないんで溶接がそもそもできないとか、材料の厚さに合わせてまず電圧を調整すると。で、電圧の調整と大事なのがこの、電流の調整というか、ワイヤーが出るスピードを調整するダイヤルですね。これを握るとワイヤーが出てきます。で、これ一番遅い状態に今してるんですけど、ちょっとダイヤルをいじります。こんな感じでスピードを調整できます。どんどん材料が溶けてるのにワイヤーが全然入ってこないとなかなか溶接できないんですよ。物が溶けてるだけでひっつけれないんですね。で、逆にワイヤーが速すぎると全然溶けてないのにワイヤーだけどんどん入っちゃうと、ワイヤーが溶けきらずにどんどんこう押されるというか、溶接できないんですよね。ちょうどいい、ワイヤーの供給をするための調整ダイヤですね。結構重要な感じですね。結構重要です。一番重要なんですかね。いや、これは組み合わせですね。ゆっくり溶かしてるのにワイヤーをどんどん送ったって意味ないし、強くして溶かしてるんだったらワイヤーもそれに合わせて多く入れてあげないといけない。なるほど。なんで組み合わせは大事です。どっちかだけ完璧にやっとけばいいっていうもんではなくて、両方塩梅いい自分のペースに合わせたセッティングをする必要がありますね。やっていくにつれてなんとなく分かってくるんで。感覚ですか。いや、条件はある程度ここに載ってるっす。そんなとこにこの、条件表を見て微調整をしていく感じですね。なるほど。実際に溶接していく時にですね、自分の身を守るためのアイテムなんですけど、手袋は皮がいいです。普通の軍手やと火花が貫通して結構熱いんで、しっかりとした革手袋。溶接してる時に光が結構強いんですよ。その光を直接見ると視力低下の原因とかになってまうんで、この面は半自動的に暗くしてくれるんですよ。光がバッと出た瞬間に暗くなる。光がなくなるとパッと普通にサングラスかけてる程度の暗さになって調節をしてくれます。これちょっと高いですけど、アナログだとこう溶接する前にまずこうやって物を確認して、で溶接する瞬間にパッとやるんですけど、それ結構難しいんで、もうこういうのに頼った方が。で、じゃあ溶接の準備なんですけど、これアース線、アース線を直接素材に掴んでもいいし、溶接テーブルとかにアースしといて、このテーブルの上で溶接しても電気がこう通らないと、この状態では溶接できないんで、こいつとどっかで通電してないとダメです。ここでやると溶接ができるようになります。じゃあちょっとやっていきたいと思います。パイプの厚さが、1.5 ミリなんですけど、ここの条件で見ると弱の2となってます。弱の2に合わせます。で、ワイヤーのスピードが2から3になってるんですね。結構遅いんですね。なので、2から3の間にとりあえずしておきましょうか。溶接する材料が、こんな感じで動く状態なんで、万力とかでも押さえてもいいし、そこまでする必要ないよっていうなら手で押さえながらやってもいいかなと思います。今回は練習なんで軽く手で押さえながらやっていこうと思います。溶接の組み方によっても溶接の難易度って変わるんですよ。例えば
ここを溶接するのは結構簡単なんです。これは母材が溶け落ちにくい継ぎ方なんで、まあ溶接しやすいですね。割とパワーを上げて溶接していってもボコッと穴が開いたりしないですね。はいしにくい。こういう状況で溶接するのははい結構難しいんですよ。ああそうなんですか。端っこなんで溶け落ちやすい、穴が開いたりしやすいですね。条件をあんまり下げても溶けないし、高くすると溶け落ちちゃうんで、条件を高くしつつワイヤースピードもそこそこ速めにしないとダメなんですね。条件出しがシビアになります。こういう向きとかね、側面を溶接する時とここの角を溶接する時で若干条件変わってくるんで、へえ。溶けやすさが違ってくるんで、はいはいはそこら辺も感覚で合わせてい。感覚で。なるほど。ちょっと遅いなとか、はいはい。ちょっと強すぎるな、弱すぎるなとか、まあどっちにしてももう調整しながらやっていくしかないんですね。そうですね。溶接する時の距離は離れれば離れるほど出力が弱くなっていくんで、先端から素材の距離が5ミリ10ミリの間に収まるようにやっていきましょう。どんどんね、なんか手癖がついてきて離れたところで溶接する人がいたりするんですけど、ワイヤーがこう曲がったりしてるんで狙いも定めにくいし、長い分弱くなっちゃうんで、極力近いところに持っていきましょう。ならちょっと点付けします。溶接した時にこの白いなんかこう粉みたいな。粉みたいなのがつくんですけど、これがついてると通電しないんで溶接できなくなります。でワイヤーブラシでちょっとこう剥がします。点付けはこんなもんでいいかと思います。はい。じゃあ本溶接いきます。ワイヤースピードがもしかしたらもうちょっと速い方がいいかもしれないですけどね。ちょっと上げてみます。2と3の真ん中だったんですけど、この3の真ん中ぐらいにしました。早くした方がなんか良さそうですね。じゃあちょっと最後まで行ってみたいと思います。おお。どういうのがうまいとかあるんですかね。綺麗とか。幅が均一で、はい。蛇行せずにおお。いってる方が、ここら辺なんかは細いですよね、幅が。はいは2回目のスタートのところなんですけど、ちゃんと溶け込んではいるけど、他のところに比べたら溶け込みが甘いかなって感じですね。い。最後のが一番良かったって感じなんですかね。そうですね。もうちょっとワイヤー速くてもいいかもしれないですけど、あと電圧がもうちょっと低くてもいいかもしれない。これだけ溶接できたら外れるってことはないんで、こんな感じで、ちょっと練習してみましょうか。じゃあ豚骨くんの練習行ってみましょうか。はい、やってみます。黒っではやってみます。はい、まず点付けですよね。点付けです。短いね。もっと。全然ひっついてない。ちょっと自分で見てみて。あ、本当ですね。いきます。音はいい感じだったね。どうでしょう。ちゃんとついてますね。ついてます。はい。フォームを見てて思ったんですけど、これだと手が安定しないんで、こっちを持って、こう。そうそういう感じで面が自動で遮光してくれるし、トリガー握るだけでワイヤーも出るんで、左手を開けとく必要がないんで、自分の手のブレを抑える方に両手使っちゃってやった方がやりやすいですね。手は添えるだけ。そうですね。この熱くないですかね。
熱くなるんで、ま熱くなるんですか？こっち。あそうですね、ここら辺、はい。わかりました。いきます。いいですね。いいですか？ちょっと最初伸びて押されましたね、かなり。通電がしっかりできてなかったんですよね。ああ、なるほど。素材側をしっかり磨いとくとか、はワイヤーの先端をきっちり切っとくとかで、毎回切った方が間違いないですね。い。なるほど。先端をちょこっとだけでも。もうこれで本付けでビューっと。そうですね、まあ練習なんでそれでいいんですけど、はいまあ実際のところは、はい今溶接した面を表としたら、はい。裏側の方は点付けしてないんですね。裏側が開いちゃう可能性があるんで、パカッとですか？そうですね、ちょっとバイス外してもらっていいですかね。そっち側点付けしてないじゃないですか。はい。なんで表側をバーッと溶接すると歪んで、その裏側が開いちゃう可能性があるんです。こっちがパカッと。そうそう開いちゃう。引っ張られるみたいなことになるんですか？そうで開いちゃうんで、はい。まあ本当の溶接をするのであれば、その裏側も点付けしてからああ。本溶接。こっちも点付けしてからビューっと。そうですね。へえ。まあせっかくなんで裏側点付けせずに、せずに。どうなるか。どうなるかやってみましょうか。はい、じゃあちょっと。はい、本溶接いってみましょうか。一気にジューって右から左とか左から右とかあるんですか？ある程度やりやすさがあるんですけど、なんでかっていうと、はい。右から左、このトーチの傾き的にはい右から左に行くと、溶接している箇所が見れるんですね。ああ。左から右に行くともう溶接し終わったビードしか見えないんですよ。はいはいはなんでい。はい。溶接している状態が見やすい方がいいんで、まあ今回は豚骨くんの右手側から左手側へ、はい。ちょっとそっちの向きで練習してみましょうか。はい。いきます。うわ、ぐっちゃぐちゃじゃないですか。うん、ひどい。まっすぐ行くのが難しいですね。全然見えない。もうどっから始めたらいいかわかんないですけど。もう一回通るとモリッとなっちゃうから、その終わったところから溶け込んでるなっていう感じを見ながら。いきます。来たでしょこれ。あれ？ちょっと落としてみましょうか、ワイヤーで。まあまあこっちよりはマシにはなった。難しいですね、まっすぐ行くのが。そうでしょう。溶接し始めた瞬間に面が暗くなるじゃないですか。はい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 。面が暗くなるんですけど、溶接してる光を頼りに周りを見る、全体を見る必要はないんでね、直径2、3センチ周辺だけを見る。この溝のところとか。そうそうそう。裏側見てみましょうか。そうですね、開いてるらしいのでね。さっきはこんな隙間なかったですよね。ああ、そうですね。斜めになってる。これを防止するために、まあ裏面も点付けしといた方がいい。こっちからの方がやりやすい気がするんですじゃあそっちでやってみましょうか、とりあえず。はい。見えへんわ。見えへんやろ。見えないですね。溶接してるところが見えないでしょ。溝が隠れちゃう。うん。なるほど、兄さんの言ってる意味が分かりました。全然見えない。でもめっちゃいい感じな。トーチをあんまり離れすぎひんように意識するっていうことと、はい。全体を見ようとせずに溶接してるスポットだけを見るようにすると。なるほど。それがポイントなんですね。ポイントです。いきます。音はね、いい感じですね。どうですか？あ、だいぶだいぶ上達した感。溶け込みが甘いですね。溶けてないのにもうトーチを動かしちゃってるから、もうちょっと溶け込みを確認した状態で動かしていくと。なるほど。まだ溶接してる
周りっていうのを観察しきれてない感じですね。ああ、兄さんのどんなんじゃ厚みが全然違うんですね。その溶接したところの半分ぐらいしかないですね。うん、細い。しっかりついてる感じがしますね、こっちの方が。そうだね。へえ。まあ僕がやったやつも決して上手ではないけれども、そうですよね。まあでもだいぶちょっと分かったんで、ちょっと自分で試し持ってやってもらって、なんかわからんことあったらあ、分かりました。聞いてください。もう十字とかもやっちゃっていいですか？まあ T 字だね、それはね。 T 字か。うわ、穴開いた。ケロさん、なんか穴開いちゃいましたよ。見てください、これ。まあ継ぎ手的に溶けやすい方と溶けにくい方の組み合わせっていう状態なんですけど、これは、は溶けやすい方にトーチが寄ってるんですよね。はいこっちの方にビートがいっぱい乗っとるじゃないですか。はいはい溶けやすい方に熱をいっぱい与えてるはい。けど、溶けにくい方には熱をあんまり与えてないですね。トーチがこっちに来ちゃってるから。真ん中じゃダメってこと？真ん中じゃダメです。線のつなぎ目じゃなくて、つなぎ目を狙っていくとこんな感じで溶けやすい方が溶け落ちちゃうので、はい、溶けにくい方に寄せてこっちから溶かしたやつを巻き込んでいくというか。あ、できた。ちょっとモリモリになっちゃいました。でもちゃんとつきましたよ。こっち行ってみたいと思います。こっちはまた条件が変わりそうですね。どうなるんだろう。これめっちゃうまいで。こっちの水はね、やりやすいです。あ、こっちやりやすいですか？あ、順番間違えた。次ここをこうついでみるとか、ああ、ここ、はいはい、やってみるとかでまた変わってくるから、へ何が溶けやすくて溶けにくいのかみたいなのを実感しながらやると、ー、はいこうつなぐじゃないですか、はい同じパイプやのにはいこことここでは全然違うわけですよ。はいはい。バッと溶かしつつさっと動かすっていう、溶け落ちそうやなっていうところを溶け落ちさせずに先に進む。へえ。はい、そんなわけでちょっと練習今回初めてではないんですけど、本格的な真面目なやつは今回初めてで、なんかちゃんとした条件とかあるのも知らなかったですしもうそれで機械触ってたのがすごいぐらいだけどどんな感じでした？いや正直難しいですね。そうですね。感覚もあれですけど、同じパイプ使ってるのに場所によって条件が変わったりとか。そうですよね。継ぎ方によって溶けやすさとか溶けにくさが変わってくるんで、ちょっと難しさが出てくるんですよね。そうです。めちゃくちゃ難しいですね。じゃあちょっとその練習したやつ、あ、ちょっと見ますか。恥ずかしい恥ずかしい。こうパッ見せれるもんじゃないですよ。パッとこの穴開いてるところが目についてです。僕自身うまくできたと思ったんで、ここ簡単って後から聞いてちょっとショックです。難しいと思ったのに。いや、そこはなんか簡単。僕もプロじゃないんで理屈で説明するの難しいですけど、まあ、そういう継ぎ方は簡単ですね。でこことここでこんだけ差あるんですよ。同じ僕素人がやってこんなん一緒やろうと思ってやったら全然ダメでしたね、いやーでも溶接楽しいですね、こんな100ボルトのやつで簡単にできたらもう何でも作れますもんね。そうですね。半自動やから自分でやらなあかんところが少ないんで、で今回、せっかく教わったんでこの経験を生かして自分で棚を作ってみようかなと、こうなってこんなん見ちゃうとできる気がしないですか？じゃあ次回お楽しみにということですね。楽しみ
次回このねその申し訳ないそのありさまの溶接をしていた人が棚を作れるのかという。いやまあ崩れるかもしれない。崩れるかもしれないですけど物が乗せれるものじゃないかもしれないけどちょっと作ってみたいと思います。そうですね。アーキュリー120が一体どんだけ素人に優しいかどうかああそうですね。ちょっと楽しみですどよ。素人ですよね、うん、ご視聴ありがとうございました。買ってくださいリンク貼ってますんでリンク貼ってるんで買ってください。